今日から使える手話講座思いを伝えよう編です。初めて手話を学ぶ人も今日から使っていきましょう。今回は自分の気持ちを相手に伝える手話を学びましょう。嬉しい、悲しい、びっくり、綺麗の4つです。手話は表情もすごく大事なポイントになります。ぜひ覚えて使ってみてくださいね。ではまずは嬉しいからやってみましょう。嬉しいは両方の手のひらを自分に向けて交互に上下に動かします。嬉しいです。嬉しい。楽しいも同じ手話で伝わります。楽しい。これは普通に嬉しい、楽しいの手話です。これをもっと強く言いたいときには嬉しい、楽しい。手を大きく動かし、顔の表情も一緒になります。ではもう一度やってみます。嬉しい、嬉しい。楽しい、楽しい。になります。次、悲しいは親指と人差し指を涙の形にします。そのまま目の下に当て、涙を流すように少し左右に揺らして下げます。悲しい、悲しい。これも本当に悲しい時には悲しいというふうに表します。ではもう一度、普通に悲しい、ものすごく悲しい時は悲しいというふうに表します。では次にびっくりをやってみましょう。両手の指先を折り曲げて目玉の形を作ります。そのまま両目に向け、同時に前に出す、目玉が飛び出るというイメージです。びっくりです。横から見たらこういうふうになります。びっくりです。これも先ほどと同じように表情をつけてみます。本当にびっくりした時にもびっくり、大げさにやります。横から見るとびっくりというふうになります。ではもう一度、びっくり、びっくりというふうになります。最後に、綺麗は片方の手のひらを上向きにし、もう片方の手のひらを合わせ滑らせます。綺麗です。左利きの方は反対でも構いません。綺麗ですね。綺麗という手話になります。これも本当に綺麗なものを見たときに使うのは綺麗ねっていうふうに表します。ではもう一度、綺麗、綺麗ね。動きの大きさで感情を表します。とっても楽しいときには楽しい、大きく動かしましょう。表情も大事ですよ。これで手話だよりを終わります。